皆さんこんにちは、妖怪ウォッチ専門チャンネルです。今回はこちらナルシス2世の秘宝妖怪エンブレム紹介します。ちなみにですね、秘宝妖怪のナルシス2世は自分以外が美しいことを認めないイケメン妖怪です。不眠不休で美についてこだわるストイックな一面を持ち、恐ろしいまでの執着心を持ってます。イケメンプリは本当にイケメン菌をしのぐ感じですよね。よいしょ、じゃじゃーん。こちらがナルシス2世の秘宝妖怪エンブレムです。手鏡みたいになってるんですよね、ここが持つところ。裏面こんな感じですね。後ほど QR コードちゃんと見せます。そしてこちらがナルシス2世の化石メダルです。左手には手鏡持ってますね。でっかい大蛇が巻きついてます。ではですね、化石メダルをセットしてナルシス2世の封印を解きたいと思います。セットアン。手鏡が開きます。バビューン。この部分本当に鏡になってます。このサイドのパーツが開くとかなり豪華な手鏡になりますね。かっこいい。ちなみに化石メダルをセットした状態でデラックス妖怪ポットと連動するとお宝の容器がゲットできます。続いてこちらナルシス2世の秘宝妖怪メダルセットしてみます。妖怪メダルセットアン。バヒョン。これめっちゃ合うね。このメダルのフレームとエンブレムのカラーが一緒なんですごいしっくりきますよね。そしてイラストとこのデザインも合う。かっこいい。ではですね、デラックス妖怪ポットと連動してみます。ナルシストナルシスト。無限にナルシストの容器をね、作り出すことができます。続いてナルシス2世の召喚ソング聞いてみます。不気味。不気味。この後ですね、召喚ソングどんなん。私はナルシスト。ナルシスト。前向きな人やな。前向きな人やな。ではですね、妖怪ウォッチ3でナルシス2世のエンブレム QR コードをスキャンしてみたいと思います。裏面のこちらですね、QR コードいきます。ハロー。ハロー。さあどうでしょう。対応してるかな。何と交換かな。秘宝ストーン。秘宝ストーンか。そういうことか。ということで、妖怪ウォッチ3では、ナルシス2世とバトルできなさそうですね。続いて、ナルシス2世の秘宝妖怪メダル QR コードスキャンしてみます。これもだから、あれですよね。ストーン無限とかゲットできないっていうことですよね。アップデートしたら交換できるのかな。秘宝ストーンですね。ナルシス2世の化石メダルの裏面 QR コードもスキャンしてみたいと思います。これも秘宝ストーンのパターンかな。どうでしょう。何と交換。一つ星コインです。なるほどね。おそらく妖怪ウォッチバスターズ2と連動して遊べるんじゃないかなと思います。これでエンブレムの数にゃんこす。7個ですね。エンブレム合計7個になりました。11月、12月と毎月今後もね、発売されていくので要チェックですね。ということで以上、今回は手鏡が開くギミック付きナルシス2世の秘宝妖怪エンブレムの紹介でした。最後まで視聴ありがとうございました。